今日はですね、子育てママにずっと美しく女性として輝いてほしいというお話をしていただきます。この番組ではおなじみになってまいりました、株式会社ラメリアジャパン社長の今泉大さんにスタジオにお越しいただきました。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。もうちょうど本当にそういうことに興味のあるママたち、今日また3人なんですけど、はい、ママたちみんなそうだと思うんですよね。自分のことも手をかけたい、でもそんな時間もない、はい、でも綺麗でいたいっていう方が多いと思うんですが、はい、そんな皆さんにご紹介するのは今泉さん自らが、まあ、そういった経験をされて開発したという化粧品です。はい、ね、そうです。ね、もともとどんなことがあったんですか？もうとにかくもう人生ずっと肌荒れに悩んでいまして、でも何を使っても綺麗にならない、まあ、まず思春期の頃はニキビ で、うん、でその後は、まあ、混合肌っていうんですか、油っぽいところとも極端に乾燥する、うん、もう2種類の肌質になってしまって、うん、でその後、まあ、体を壊してしまって、うん、でそれでも体の中から苦しみ、肝斑っていうシミで、もう40迎えた時にはもうシミだらけの顔だったんですね。だからもうコンシーラー塗ってもごまかせないじゃないですか。肌質が変わっちゃってるっていうのかな、シミのところだけが。だからお化粧すればするほどそこが汚く、なんか黒っぽく浮いてきちゃう。だからもう鏡見るのも嫌だったし、一番嫌なのが美容院行くことだったんですね。そうですよね。もうか自分の顔をやっぱり1時間2時間見るのが本当に大きな鏡でね。そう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 。で美容師さん綺麗でしょ、そのね、綺麗な美容師さんと一緒に映るのがね、もう本当に辛くて、もう髪の毛うんと伸ばしてまた切りに行くっていうとこだったんですけど、うん、今57歳なんですね、私実は。本当ですか。で50歳の時にラメラ構造という肌の細胞間脂質と同じ構造の美容原料に出会ったんです、うん、みんな今うなずいてますけど、ご存知ですか？知ってるんですか？知らないです。あ、すごい。知ってんのかと思った私は一応、うん、あ、そうですか。はい、あ、そう、聞いたことあります、はい、さすが専門家ですね。初めてです、ね、知ってんだと思って、うん、もうラメラ構造っていうのは肌の、まあ、構造ですよね、はい、うん、そうですね。角質層 の、 中の細胞間脂質なんですけれども、うん、角質層っていうのが角質細胞と細胞間脂質が、うん、まあ、ちょうどケーキでいうミルフィーユのようになってるんですね、うんうんうん、でパイ生地が角質細胞で、細胞間脂質がちょうどミルフィーユのクリーム、これがしっかりその細胞をつなぎ止めて、うん、肌のバリア構造を保ってるんですね。細胞と細胞の間にあるということですか？そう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 、細胞と細胞の間にそのミルフィーユの層になったのがこうつないでるっていう、つなぎとしてあるっていうか、そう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 、よくレンガとセメントとかね、いう例えもされるんですけど、その細胞間脂質も実は水油水油の相乗構造になってるんですね。水と油のミルフィーユなんだ。そうそうそう、またまたね、だからずっともう相乗になってるっていう、だから肌っていうのは面で、まあ、覆われてるってことですよね。ところが肌荒れしてしまったりするとそこが壊れてしまって、まあ、角質細胞が剥がれやすくなる、そうすると外から有害物質とかアレルゲンとか入っていく、うん、でさらにまあ肌荒れが悪化すると肌 の、 その水分もその隙間から逃げていってしまって肌改善が難しくなるんですね、うん、じゃあそうなった肌どうして治したらいいんだろうっていうところなんですけれども、そこで肌と同じ細胞間脂質で覆ってあげれば、とりあえずその化粧品でバリア機能を戻すことができますよね、うんうん、そうすると肌が体の中から肌を作っていくんですよ。この話を聞いた時にすごい私目から鱗だったのが、肌って私たちはこう何か肌を良くしようと思うといろんなものを塗るじゃないですか。で入れよう入れようとしますよね。でも肌って本来は悪いものを入れないようにするためのバリアがちゃんと効いてるんだっていうことに気づいたんですよ。体って全部そうですよね。なんか自分の体の中で治るものいっぱいあるけど、その邪魔なものとか有害なものを入れないように毛が生えてて粘膜があってっていう風にちゃんと防御してるわけじゃないですか。で肌もそれと一緒でバリアをして悪いものを入れないようにしてる。だからそのバリア機能をちゃんと整えてあげることがまず大事だということですよね。そうそうそう、それに尽きるんですよね。だから外からのケアってもそれだけで、自分の中からちゃんと、まあ、周期的にしっかりと治していく機能があるっていうことですよね、そうなんですよね、うん、そうですね。結構肌から吸収するってことはかなり小さい細胞じゃないと入っていけないので、難しいと思います、外から入れるっていうのは、はい、その感覚、その、ね、今までその化粧品塗るっていう感覚だったのが、ね、そのラメリアさんの
化粧品の話を聞いて、あ、確かになって、変なものを入れなきゃまずいいんですよね。そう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 、ちゃんと防御して、なんか変なものがつくから痒くなったりとか、そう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 、アレルギー症状を起こしたりとかするわけじゃないですか、でそれがなければいい状態になりますもんね。そうそう、体はもう絶対に異物は入れないんですよね、うん、そうですよね、そうなんです、一緒にはならないですもんね。そうそう、コラーゲンも自分の体のコラーゲンでなければ絶対採用しないですよね、コラーゲン流行ってますね。流行ってますよね。そうなんですよ、だからほとんどの、まあ、化粧品も健康食品も同じなんですけれども、消費者のイメージで作られちゃうんですね。あ、うん、こういったものを入れると女性が、あ、なんか綺麗になりそうって買ってくれるかなってイメージですよね、はい、うん、か実際体の仕組みっていうのはちょっとそれとは違っているんですよ ね、うん、ね、そこで行き着いたのがこの、まあ、3つのアイテムで肌を改善するというアイテムなんですね、はい、そうなんですね。で、あの肌って触りすぎない方がいいんですね、うん、触りすぎない、うん、つけすぎない、そうそうそう、うん、あの塗りすぎないっていうのかな、うん、それがすごく大事で、だからまずあの肌を清潔にすること、古い、まあ、角質層だとか、あと汚れだとか、そういうものをなるべくすっきりと一発で落としたいという石鹸と、うん、その後あの特にお風呂上がりっていうのはすごく肌が柔らかくなっているので、どんどんこすっていくとどんどんやっぱり新しい角質細胞取れていっちゃうんですね、うん、なのでなるべく柔らかいジェルですぐに肌を覆ってあげる、これもラメラ 100% なんですね、うん、であとはあの紫外線から守ってあげることがとっても大事なんです、うん、でそのためにあの、まあ、BB っていう名前がついてるんですけど、まあ、簡単さを伝えたくて BB っていう名前をつけたんですが、うん、実際にちょっと BB とは配合が違っていまして、ほとんどあの、まあ、美容液に近い、うん、これもラメラ構造 100% なんです、うん、だからあの普通だとあの専門的な話になると乳化という方法で水と油混ぜるんですよね、うん、でも顕微鏡で見るとどこまでも粒子なんです、うん、だから肌に乗っけると体温で水分が飛んできますよね、と結局油分だけが残ってしまうんですよ。それが肌ストレスの原因にもなるんですね、うん、そうそう、で肌にストレスがあるとあのそれって全て肌に悪いんですよ、うん、そうですよね、新しい肌を作るやっぱり邪魔にをしてしまうので、うん、なるべくつけ心地が軽くてできれば素肌でいるような感じで肌を守れるものがいい、うんうん、はい、石鹸もね、あのだからそのファンデーションっていうかクリームを塗ると、うん、化粧落としがいらないんですね、その石鹸だけで落ちるんですよ、だからまずワンステップで揃うんですね、クレンジングがないってことですか、クレンジングもその石鹸だけで、はい、だからまたこの石鹸がね本当にあのモコモコのなんて言うんだろう、もちもちの泡ができるんですよ ね、 そうですよね、ふわふわじゃなくてもちもちの結構固めの、うこうネバッとする感じですか、そうそうそう、だから顔の上にのせてこう顔を洗ってても肌に直接手は触らないみたいな、あでも本当に泡で、あの洗顔の基本はそれなので ね、 うんね、本当にうん、なかなか泡が壊れないんですよ、泡じゃないですもんね、なんクリームみたい、そうですよね、生クリームを固めに泡立てたような状態ですよね、そうそうそう、そんな感じです、うん、それがね、あんまり努力しなくてもね、あっという間にできるんですよ、泡が、それが一番難しいですよね、あ、うん、そうクリームを作るの、あ、誰でもできます、ネットとか使わずにネットは使います、ネット使った方がすぐ簡単にできるってことですか、うん、そうそうそう、なんかずっとこうやって大変ですもんね、うん、あのあまり時間がないので、そうですね、子育てしてると結局ね、はい、まず時間ですよね、はい、あとその美容液オールインワンなんですけど、ちょっと皆さんあのよろしければ触ってみてください、ありがとうございます、これもうお風呂上がりはこれだけなんで、朝もですけど、私すっごく柔らかいんです、どこいい61種類の、まあ、美容原料入ってるんですけど、うん、その中の半分が保湿、うん、です。このもちもちが次の日まで本当に続くんですよ、うんうん、すごい、今までいいでしょ、化粧水とかでだとなんかそれだけで乾いちゃってなんか塗らなきゃ感に襲われるんですが、これはねそれがなくて、うん、確かに、うん、なおかつ、ね、ビタミン C 誘導剤が 5% 入ってるんです、なのでまあ、お肌のペーハーバランスを整えたり、うん、あのビタミン C 誘導体はあの肌に浸透していくんですね、うん、で肌のすぐ下のところでコラーゲンを作ってるんですけど、うん、コラーゲンを生成するのにビタミン C が必要だっていうのは皆さんよく
テレビでもやってますよね、はい、コラーゲンドリンクにビタミン C がないとダメですよっていう、はい、でその通りなんです、うん、でもお肌から届けてあげるとビタミン C が壊れにくくって、うん、ちゃんとそこに届くでしょ、うん、で口から入ったものは全身に回っちゃうので、余分なのは流れちゃうんですね、そうそうそう、うん、なかなかね肌には届かないんですよね、うん、だからあの、まあ、集中的に肌にビタミン C を届けてあげて、うん、新しい肌を作っていく。どうですか、意外とサラッとしてますね。そう、はい、あのこういうオールインワンのものってベタってするんですよ、結構、それがつく感じで、まあ、これ私個人的にあんまりベタベタする化粧品は好きじゃないので、でもあのサラッとしてる割にはちゃんと、そうなんですよ、うん、あのね、サラッとしてるから、サラッとしてるのって逆に今度は乾いちゃうんじゃないかなと思うじゃないですか、これが持続するんですよ、で、そうですね、ちょっとお肌の表面の乾燥がやっぱり手ってお母さんはすごい使うんです、うんうん、カサカサしがちなんですけど、すごいこの辺のキメも綺麗になっていいですね、うんうん、どうですか山本さん、そうツヤ、うん、ツヤツヤになっていい感じ、そうなんかね、うん、内側からこうふっくらしてくる感じがあるんですよね、で何せ楽ですよ、これだけなんで、これ2プッシュ顔に塗って、うん、残ったのちょっと首に塗って、うん、でもそれだけで済むんで、はい、で朝はその上で、うん、あのファンデーションですね、そうですね、こちらですね、うん、これもラメラ 100% なので、うん、あのすっごく保湿量が高いんですよ、でこれ一色なんです、一色で一年中、どんな肌にも一緒、皆さん同じ、はいはい、あのどうして一色にしたかっていうと、とか一色にこだわったかっていうと、日本って四季がありますよね、だから一人の女性でも夏の肌と冬の肌では色が変わるんですよ、うん、違いますね、はい、あ、はい、ありがとうございます、でそれでちょっと白っぽくなるんですけど抑えるんです、ね、で手でキューッと抑えるんですね、抑えるんです、キューッて顔でも塗った後にこうやってほっぺとかをずっと手のひらで抑えると馴染んでくんですよ、そうですね、体温、手のあったかさ、うんうん、で伸びてくるんですね、そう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 、であの肌の活性化もね、この体温、あの体温を伝えることで肌が元気になるんです、触ってあげるんだ、そういった時は、そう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 、結構ね皆さん顔の温度が低い方が多いです、多いですね、36度くらいが適温って実は言われてるんですけど、皆さん意外と35度台だったりとか、顔の温度なんて測ったことないもんね普通に、うん、どうですか、うんうん、このまずこの美容液、すごく体温が伝わりますね、なるほど、手のぬくもりがすごく伝わるから、うん、塗った後に手で押さえてあげると、すごくふっくらしてくる感じがして、でこの BB って、もう、あの思ったより本当に BB っぽくない、軽いでしょ、うん、すごく軽いです ね、 ですね、塗ってる感ないですもん全然、お顔につけるとねもっとわかるんです、でこの後で、まあ、のパウダーを、ね、ちょっとあのはたいて、お粉はたいていただいて、冬場には上技があるんです、その上からもう一回これを米粒ぐらい、あのこのところに置いていく、目の周りパッと置いていくんです、そうすると、ね、ハイライトができて、あとおでことかも余ったのやっていくと、乾燥しがちなところに置いていただくと、もうほんと一日ね乾燥知らずです、やってみよう、やってみて、粉を塗った後に、ね、そうそうそう、ちょっとねちょっと置いてあの馴染ませていくんです、こうやって一人だけど、ね、熊が、ね、あれなんか熊が結構気になるので、なりますよね、はい、そうですね、熊がすごい気になるからどうしようと思って、あ、そうなんですね、そうそう、でもどうですか、お粉はたかなくてもいいぐらいサラサラです、そうなんですよ、そうですよね、若い方だったらいらないね、年齢的にも私もお粉はたきたくないぐらい中から出てきて欲しいぐらいですけど、でもあの結構こういう BB クリームとかそういうのってやっぱりベタベタするので、お粉はたかないとやっぱきついんですけど、これだったらいらないです多分、そうですね、さらっとしてます、ね、今日は専門家の意見をそうですよ、ね、聞くことができましたが、心強いです、なんかこの3点でいいっていうのがまずあの魅力で、でこの、美容液、まあ、オールインワンのこの美容液ですけど、これは返品保証がついてるんですね、そうなんだ、20日間の返品保証をしてます、はい、ですから20日間使って例えば半分以上も使ってしまってもやっぱり合わないと思ったらあの返していただければお金も返金という、はい、あのよくねサンプルをね、あのないんですかって言われるんですが、サンプルだけではわからないんですよね、そうなんですよね、特
にもラメラ、あの 100% のオールインワンの美容液っていうのはないので、やっぱり使用感が違うんですよね。だから1回2回ではなんか違うっていう感じしか残らないので、本当にやっぱりその方の肌をきれいにしてあげたいなと思って、もうこれをそのまま、はい、あの返品してもいいと思って、ね、サンプル品じゃ少ないですよね。少ないですよね、あと2回ぐらいしか頑張っても使えないので、でも頑張っちゃうと2回使うダメなんでしょ、少ないんですよ ね、 ううすよね、やっぱり、いくらどんなにいい化粧品だったり使っても、サンプル品ではやっぱり効果はわからないです。そうですよね、だからこれ本当にあのお肌を良くしたいとか、例えばお肌の悩みがあるとか、アトピーだったりとか肌が弱いとかっていう、ね、方にはぜひあの続けて使っていただいて、やっぱり1週間2週間続けているうちに、あのそれぞれの効果がね実感できると思うんですよね。私はもう本当にあの肌が、あの肌の状態がすごくあの荒れなくなりました。今日はいい、明日は良くない、じゃなくって、あの平均的に毎日いい状態が保てるようになってきました。洗顔も多分きちんと汚れが落とせるっていうお話だったので、多分毛穴の中だったりとか、細かい泡で洗うので、すごくねざらつきとかもきっとなくなるんでしょうね。いや本当に、ね、ぜひあの本気で肌を良くしたいと思っている方に、ぜひこの3つを使っていただきたいなと思います。ぜひ、ね、お試しになってください、はいはい、で今プレゼントがあるんですね。はい、そうなんです、あのクリスマスということで、このママたち特にね嬉しいんじゃないかなと思うんですが、かわいい、はい、これおしゃべりするんです。ええなんとあのママたちのメッセージを吹き込むことができるんですよね、だから子供さんがお母さんに早く帰ることってあるじゃないですか、時におかえりなさいというメッセージを入れられるんですが、すごい、ちょっとやってみましょうか。おかえりなさい、ゆかちゃん今日も頑張ったね、あのおやつは冷蔵庫の中にありますよ。嬉しい。おかえりなさい、ゆかちゃん今日も頑張ったね、あのおやつは冷蔵庫の中にありますよ。毎日違うメッセージをピッと、かわいいですね、っていうメッセージを入れられる、このメッセージベアを、まあ、あの今クリスマスの時期にっていうことですね、はい、あの1万円以上求めなかった全員にこれプレゼントしています。はい、今がチャンスです、はい、ぜひ使ってみてください。あの本当にとても肌が変わってくるので、でママにとってはやっぱり楽でね綺麗なのが一番なんでね、ぜひすっぴんで歩いていただけるように、そうですね、はい、頑張っていただければなと思います。詳しくはあのホームページをご覧ください。ラメリアで検索してください。ラッパのラ、メダカのメ、リンゴのリ、あずきのず、あずじゃないわ、あずきのあびっくりした、あんこのあで、あんこのあで、ラッパのラ、メダカのメ、リンゴのリ、あんこのあ、ラメリアジャパンで、はい、ぜひ検索してください。自分で言って分からなくなるんですよね。